K2 スノーボードライダーの田中達です。長野県エリアをベースに滑っています。私が今一番気に入って乗っているボードがコールドショルダーです。このボードはキャンバーで、すごい反発がよくて気に入ってます。特に結構荒れたバーンとか1日の中でコンディションが結構変わる雪山でも荒れたバーンでも対応してくれるし、反発がいいことによってパークでもジャンプしたりフラトリしたりいろんなフィールドで遊べます。一番気に入ってるのが結構高速スピードを滑ってもブレにくくて、女子にしては結構張りがあるボードなんですけど、トーションってこう板の熱れば結構柔らかく扱えるので、こうしならしたらちょっと硬いかなと思うんですけど、乗ってみたら意外と操作しやすくて安定性があってすごく気に入ってます。コールドショルダーはこれからもっとスノーボードが上手くなりたくて、あとはパークやっててパウダーでもジャンプしたりいろんなことにチャレンジしたい女の子に受けた板です。私はこの板に出会ってすごいスノーボードがいろいろチャレンジしていくのが楽しくなりました。皆さんもこのコールドショルダーに乗っていろんな新しい世界を広げてみてください。せーの、ハッピー田中幸でした。